何やってんだ。すごく不細工な男たちを見てるんだ。ほら捕まえてみ。余計な真似をやっちまえ。ゾロ、ありがとう。来るな。オビス、ウナム。トルネードでしょ。かっこいいな。すごく大きいんだね。うん、かすり傷だ。何も喋んないの。私はもともと無口なんだ。ママ信じるかな。ダメだ。いや、このことはママには内緒にしておいた方がいいぞ。分かったな。どうして。来たいのはこっちだ。学校はどうした。だってここに傷跡のあるやつが何か企んでるんだ。あの野郎とっちめてやらないと。こら、口に気をつけろ。殺し屋なんだぞ。あれは危険な人に違いない。君を助けるのに忙しくて確かめられなかったから。これのこと。石鹸。これが中身。山ほどあったよ。本当に？信用してよ。とにかく二度と無茶な真似をするんじゃない。もしお父さんが知ったら心臓発作を起こすぞ。僕のことなんて心配しない。迎えに来るのも忘れたんだ。いや、忘れるもんか。何か事情が。きっと、いや、お父さんが悪い。次はきっと行く。なんでわかるの。大丈夫、信じろ。ありがとうゾロ。Thank you.